ったらそう。セブンイレブンで、うん、あのうちでこう、あのうちで生放送してんだけど、セブンイレブンでおでん買ったんだよ、うん、で、味噌つけてくんじゃない、セブンイレブンって、うん、からしとか、水越しで、あれあオプションなくねっつって、うん、おぉ、文句言うか、あ、でもいいよって、これでズボンってあ、これでよって、味噌食えよっつって、あ、食えねえあ、でもうんか食ってきたんだ、それだから4年前ぐらいだった食べたの、ほんとにあの人平気で出るよね、ほんとに。ちゃんとリスク管理とまして、うん、あの割り箸の先っちょにガーゼをつけて輪ゴムでこうやってやってなんかこう、安全切れないよ、怪我しないよそのおでんの話、俺初めて聞いたそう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 、あ、お尻に突っ込んで、あのね、うん、味噌の代わり第二関節の俺が色合い的にね、うん、第二関節ぐらいまで突っ込んでくるマジ、よっちゃんもね、結婚するの、そう結婚するんだよ。だからこそ言えるけど、だってさ、普通さ、彼女と海外旅行行くよって、海外旅行行くじゃん、うん、で、結婚指輪持って行ってんだよ、どう考えてもそこで渡すじゃん、帰ってきて場所行っていい、場所行っていいお前、帰ってきてラブホテルでほいよって話したくてそんなの絶対ダメじゃん普通、ね、海外行った海外で渡せばいいじゃん、おしゃれなレストランとかさ、素敵だねみたいなさ、なんで海外行ったの、そうそうじゃあお前なんでそんだけ体のためにやなじゃん海外行って帰ってきてラブホテルで入ったそれでもさ、そうだね、でもそんなよっちゃんもね、結婚するからおめでとう、おー、ね、終わりよければって、ね、終わりよければね、すべてよしてよかった、先週らしいよ、あ、成功したの、成功したのが、うん、先週の、うん、あのラブホテルじゃなくて、うん、ちゃんと考えてます、確かにね、うん、ちゃんとしたこう綺麗なレストランで今度はやって、まあじゃあだってね、頭もちょっとハゲてきちゃってるそうだねそうそう、この人カッコつけて帽子かぶってるわけじゃないんだよ、そうそう、ハゲてるからねちょっとしかもさ、あのねイベント前に、まずちょっとだけ見せてって、俺ハゲに対して抵抗ないからで、ちょっと見せてって絶対塗らなかったのね、ちょっとだから全部やるよ、じりじりじりって見せてよ、ほんとに、ちょっと見せてよ、別に、なんか、まあ、引っ張るわけでもないよ、うん、引っ張るわけでもないんだけど、お前ら言わないよねハゲってって思ってる、思ってないから、いやマーチハゲてきたよねってなる、じゃあでも、ね、疑心暗鬼になってたって、だから俺ら別にハゲてねって思ったことないけども、うん、本当にこいつハゲてんじゃねえのかってなるよ、そうそう、俺が脇くせえかなとか思うと一緒だよ、お前は脇くせえ、あ、抹茶脇くせえ、かかしてやったよちょっと今日、巻き巻き、あ、じゃあ誰か、お、かぐかいやる、いや、一人、本当に嫌だ、あ、本当に嫌だって言われて本当に臭いからね、嫁さんと、うん、例えばほら、チュッとかね、するときに臭いって言われる何が臭いって言われるので、初めは口かなと思うじゃないですか、口が臭いのかなとか、チューするからね、チューするからね、酒臭いのかなとかね、うん、あとこう口臭が強くなったのかなと思ったけど、うん、どうやら違うらしい、何何何なんだと思ったら、鼻の下のこのところが臭いと、サリのこの巣渡りみたいなそうではない、巣渡りではないよね、巣渡りではないですけど俺さ、これそうね、高田のケイさんに嗅がしたいんだよね、ちょっとね、あ、ケンちゃん、来てよケンちゃん、高田ね、そういうのマジ苦手だから。で、本当に？じゃあ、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 セットで脇の下の目をかまして。ああ。じゃあ本当に、じゃあ俺、俺がうじくじくじゃあ待ってください。そうすると、うん、ほら、諸悪の根源がどっちか分かんない。まず別々で。ああ、別々。じゃあ本当に。うん、え、マジで？ちょっとおかけになってもらって。なんだろそれ。こいつーっとなんかね、本当高田に臭いとこかがしたいって言ったんで、なぜかというと彼は。とてもなんだろう、こうクリーンなんですけど、クリーンこれ、ちゃクリーンじゃない、潔癖症っていうか、ほらあれがでもちょっとね綺麗な感じ、そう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 、あんまりなんか人の口つけたペットボトル飲めない、あ、飲めなそう、あ、まあ、お前も飲めないんだけど、お前だけで飲めないですね、お前が口が汚いから飲めない、他の人だったら飲めるの、限定だけだ、お前以外の人だと飲めるんだ俺は、あ、だってそうなの、前歯10代で前歯腐ってるやつがいないでしょそんなハイペースで腐らせるやつ、結構腐ってたからね、急速にあれさちょっと腐ってたじゃん、真っ黒こんなのだよ前歯ペットボトル
らそんな飲みたくないじゃん。あれびっくりしたよね。あれびっくりしたよね。3年間歯磨かなかった。うわっ。そんなやつとね、ペットボトル口移したくないじゃん。まあそんな、まあでも歯じゃないからね、今回は。この鼻の下なんだけど、はい、ただ、はい、まあそうだ、ちょっとじゃあ、え、マジで？あのさ、匂い消しってあるじゃん、こうさ、こすると匂いが出るやつ。ああ、それに近いらしい。なんか俺がここ擦った後にキスをすると、すごいうんちの匂いがする。そんなの聞いて余計書きたくないよ。やばいやつじゃん。やばいじゃん、それよくこれ。はい、今からキスをするから鼻呼吸なんでさ、これ。あ、分かった鼻呼吸をで、何の何のあれなんだよ。俺ここ擦って器用じゃできねえから、お前ここはここ3分ここ3倍しようから。で、今からキスをするから。マジで？え、キスをするの？え、ちょっと待って。そうじゃん。指じゃないんだ。ちゃんとした。あ、指じゃないの？ちゃんとしたステージの方がいいよ、絶対。キスの実際、実際ちょっと待って、マジで。ステージのことね。だって、ケンちゃんは辛いと思うんだけど、鼻呼吸しないよ。俺がここ擦って、今ここにムワーってですね、出てる。マジか！ただ、それを、ね、ただね、嗅がすことで俺は気づいて、もう体の内部から治すことをこれからやっていきたいんだよ。分かった。けど、やるのこれ。ちょっと、やってよ。フレンチな、ちゅうでいいから。これマジで聞いてなかったの、本当に。え、マジで上、ちょっと待って、本当にこれ準備がおかしいでしょ。握りがするあれじゃないでしょ。え、マジで。じゃあちょっと、ね、誓いのキスをじゃあ。ケイちゃんね、鼻呼吸してた。あ、ちょっとでも臭い。ちゃんと乾燥言って、臭くなかったら臭くなって言っていいよ。何これ、めっちゃドキドキしてるんだけど。ちゃんとふんって、鼻で呼吸してね。じゃあ、どうぞ。やばしか。鼻呼吸してね。キスしてあげてください。だから鼻呼吸してね。うわうわ何の匂い、何の匂いした何の匂い、何の匂い、いや、匂いも臭いし唇ベトベト。それはさ、唇ベトベトはまあ大きいで、どうだ、何の匂いした。俺、嫁さんの匂い、うんちの匂い。あ、でもなんか本当に腐敗臭っていうか腐ってた。うん、あとヒゲがジョリジョリする。あ、気持ち悪い。それは面白い。普通に脇あのね、友達だけど本当にもうかばいたいけど、かばいきれないでしょ。かばいきれないんだよね。だから別にね、あの別にその臭くないんだよ。おめえも嗅ぐ。いや、でも俺はいいよ。ちょっと一回嗅いでみる。わかるわかる。じゃあ俺も指に。でもだいぶあれじゃない、だいぶコスタートでしょこれ。匂いないんじゃん。あ、うんこの匂いする。ちょっと、うんこの匂いする。なんでなの、ここから匂いって人としてどうなの。違う、肛門の匂いする、肛門の匂いが。